なし。はい。一番ちっちゃいロッカーです。開きました。でこれを何も貼らずにね、ここに入れるって、蓋を閉めます。はい、これを閉めました。で OK。 はい、手続き完了です。ありました。ピタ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 です。あ、疲れた。と先日メルカリに出しといたあいみょんの DVD が売れたんでね、これから出しに行ってきます。黒猫ヤマトのプドーっていうね、宅配ボックス、それに入れに行きます。これね、 A4 サイズ、送料170円です。厚さ3センチまでで、 A4 サイズまでだとメルカリのやつで170円で送れるんでね、結構お得です。送料負担少なくて済みます。ポップドーです。これで携帯でこれを表示させます。タッチしてください。発送、翌日の15時以降、翌日分ですね。はい、スキャナーを使う。スキャナーを使うだよね。バーコードはこれか。じゃあここでスキャンします。体内に荷物を放置し OK。 でいろいろ注意があるんで、これも OK。 指定なし。はい、一番ちっちゃいロッカーです。開きました。でこれを何も貼らずにね、ここに入れるって、蓋を閉めます。はい、これを閉めました。で OK。 はい、手続き完了です。そうしたらですね、商品を発送したので発送通知をする。ピッ、はい、はい、発送通知しました。はい、これで OK です。メルカリ発送完了です。せっかくねララポート来たんで、なんかいいのかな、まあいいでしょ、行ってみましょう。ちょっと散歩していきます。公園来ました。得意の親水公園です。ボーイズがスケボーやってます。夕焼けが綺麗ですよ。明日お休みなんでね、ポストでビール飲もうかと思ったけど諦めました。
ょっと自粛しました。いやララポートの中暑かった、このダウンで歩ったらね、はい、汗かいちゃいました。仕事と合わせて1万歩ぐらい行けたんでいいかなと思ってます。じゃあ船橋港の夕日を、夕焼けをどうぞ。神さんはミミちゃんのお散歩行って、僕はまだ腰の調子がいまいちなんでね、長丁場は耐えられそうもないんで、近場のララポートでお散歩してました。明日お休み、何して遊ぼうかな。ではまた。